どうも皆さんこんにちは、エルザです。それではクラフトピアシームレス版やっていきたいと思います。さて、前回ね、なんだかんだ塔がめちゃくちゃ高くできたんで進めていきたいんだけど、サブクエがね、気になるものが結構あるのでサブクエやっていこうかなと思います。まずそうだな、木こりの仕事とかやるのは全然ありかもしれない。ゴブリンスレイヤーとかエボリューションとかね、エボリューションあれだな、メインだな。まあいろいろあるんですが、ちょっとやっていこうかな。まあ農業に興味がある。ああ、農業とかもか。芋種を納品。まあそうだよね、いろいろあるよね。そしたらこれも、どうしよっかな。一旦肉しまって。うん。アイテムパンパンだけど。ポテトの、ああ、ないな。あ、買うんだ。うわあ、人の金で。ひどいな。人の金で買ってこいはひどいな。まあ、そんでもって、火力上がるね。買おう。ポテトを、そうだな。はい。で、これにより、まず、武器が、こっちになりました。これは、売ろう。あ、そっか。これ入れ替えないといけないわ。ちなみに、ブロードソード、あ、ちょっと待ってね。お姉さん待ってね。まあ、順番っていうものがあるからね、お姉さんね。ブロードソードは、結構、片手剣だね。よしよし。はい、ポテト納品。考えやつだなって。最悪だな。考えやつって、なかなか、クソみたいな女だな。ほら、4個になってる。まあ、そこ4つしかないからな。マジで4つしかないから、クソだな。マジで。マジでさ、そういうのどうかと思うよ。ちなみに、この状態でね、なんか、境目にね、こうすると、ほら、一回で二つ植えれるのよ。ちょっとね、こうすると節約になるからね。で、次は水をっていう話じゃない？どうせそんな感じだと思うよ。物はなぁ、後でこう、来るからね。でも、これ、雨降ってるからもういらないんじゃねえか。はい。あ、収穫しろか。じゃあ、時間かかるから、放置でいいか。いや、自分で巻いた方が早いか。地道よ。地道っすよ。でも育ってんだよな。雨降ってるからね、恵みの雨降ってるからもう無視でいいかな。よし、じゃあこの間に木を刈ろう。50個って言ってたね。あ、達成したね。おい、どうぞ。距離には興味がない。あ、そうでしたか。マジか。もうまんまなくなったな。あ、綺麗になくなったな。はい。ポテト。で、これあれじゃない？また、よこせとか言われるんじゃない？はい、どうぞ。あ、道具釣りだって。農業ライフ。あ、農園か。まあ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 。チェストで、まあ、使わないものは。被ってるのあるっけ？
進化の鍵ソウルオーブこれぐらいかな。うん、ちなみにクラフトミッションクエストってどっから見るんだろうね。まあでもミッションガンガン増えるタイプなんだろうな。ちょっとすまんね。もらってくわ素材。怒られることはない。よし、定期的に回収ができると思えば。あーパンダ、パンいいね。すげっと、あ、スキルも触れるけどって感じだね。で、次が、明るい木のベッド。明るい木のベッドを納品。ベッド1個作るか。もう誰に話してたかも覚えてないけど。明るい木のベッド？普通のベッドじゃないの？あ、でもこれか。これ焚き火台、あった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 。ね、作れるもの違うんだよね。そうだね。よし、これで一旦焼いといて。お姉さんは？でっかい岩山が、岩山が動いてるところ。岩山？ストーンゴーレムだって。これさ、これさ、ちょっと待って、ミッション誰話せばいい？マジで。多分これあれだな。マップ見たら、うん。暗い怖いとかあるから、はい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 。うわー、なんかいろいろできるな。ムーンストーン、ファイアウッド。あー、これを集めてこいって話になるのかな。ちょっと遠い、見に行きたい気もするね。なるほど。はい。と、おっぞー。あれ？もう終わり？経験値もらえるだけか。じゃあ、まずは、ゴブリン狩り行っちゃうか。で、ゴブリンがどこにいるかっていう話なんだけど、アップの右側か左側どっちかかな。こっちか、こっちかみたいな。あ、でもゴブリンの親玉ってあるからこっちの方がいいかもね。こっちね。じゃあ親玉倒し行こっか。防具なんもないけど、いけるんかな。当て肉。よし。肉。よし。あれ？マップピン刺したよね。こっちか。あ、画面に乗るのいいね。めっちゃ助かる。ちょいちょいちょい、待ちなさい。あっちか。ここぐるって回ればいいのかな。動物の声はするけど、ん？なんか宝箱みたいな音がする。こっちの方向だね。いや、あるわあるわあるわ。そういうこと。ソウルオーブあんな音してるんだ。場所的にそういう音かなと思ってたから、
勘違いしちゃったね。で、親玉どこ？あのあたりか。あー、でもなんか門みたいなやつあるわ。なんか風キラキラしてるね。これは何なんだ？再起の体験は戦闘不能になったとき、あー、そういうこと。ファストトラベルのワープとしても疲れた。マジか。ファストトラベル先だったのか、あれ。ああ。私はゴブリン狩りをしたい。いるね。おほー気持ち。絶対痛いよね、それね。絶対痛いよ。目ん玉ぶっ刺さってんだもん、だって。ちなみにゴブリンは何個落とすの？牙。あー。しかもそこにオーブあるね。ちょっと待って、ゴブリン今倒したと思ったんだけど、ゴブリンじゃないの今の。どういうこと？え、俺矢でゴブリン倒したよね。倒したよね。どういうこと？しかも。ゴブリンいないよな。あー、しかも20、なんか意外とダメージ通んないんだね。いて。ほうほうほう。親玉はそこ？え、親玉って書いてある。親玉がいるだけ？あー、なるほど。そういう地か。あ、ゴブリンはゴブリン探さないといけないんだね。シュラの祭壇はアヌビスの試練を各地に赤い結晶の台座が触れることで挑戦できますと。はあ、90秒以内全てを倒せ。どこで？ん？あ。やば。おない。おらおら、ついでにその武器よこせ。もらい。ってことは、ちょっと待ってね。90秒以内でしょ。急げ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 。しゃあ、来たー。通販デッド。ああ、マジかい。いてー。しかもレベル10なんだよな。これは、無理じゃん。あー、通販デッド欲しい。いてー。
そうきたか。ちょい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 。ってことはスキル通販デッド、もうそれはゲットしましょう。もうアリーもあるね、鉄壁。まあ、とりあえずそうだな、とりあえずそうだね、とりあえず装備させろ。おれい、よし、もう一気に火力上がってるからね。なんぼ100、勝ったこれより高いっていう。あいつら粉砕してやるよ。もうハハハハ、出てき方が最高。お腹が痛い痛い痛い。めちゃくちゃ痛い。ただ2発でシールドブレイクした後はいける。よし、え、どこ行った？え、そういうのやめてくれ。そういうのやめてくれ。え、マジでどこ行った？見てー、ちょっと卑怯すぎやしません？シャイ300。あー腹減った。300か、いいね。あーでも通販デッドだから、そういうことか。他を装備するとダメなんだ。あー、片手で持てるものではないと。あ、でもなんかもらえるとかではないんだね。へえ。じゃあファストトラベル、ゴーレム行っちゃおっか。じゃあとりあえず、そうだな、最近の体験っていうか、俺村あったんだね、あれね。村まで頑張っていこう。さあ村戻ってきたけど、体験、え、どこある？こっち入り口？ある？ある？え、どれ？え、俺の目おかしいんか？ないよね。これ文明進まないと出てこないとか、そんなお家じゃないよね、さすがにね。いやでもそんな気がするな、マップに載ってないもんね。そうかー、じゃあちょっと違うゴブリン探し行こう。マジかー。こっち側がね、あの道っぽいのあったから、はいはい、あーなるほど、これが一番機動力あるね。はいはいはい、よし、オッケー。ちょっと薬草欲しいね、戦闘し始めるとね。ただ
レベル1以上のゴブリンで書いてあるんだけどさ、ちゃんとしたゴブリンじゃないとダメなんだね。アーチャーはダメらしい。おら脳天から竹割り、おらシェイ。え、王のゴレグレムリグレムリンか、なんだそりゃ。よし、オッケー。まあでもこんな感じか。それだったらちょっと時代進めてもいいかもしれないね。この感じだとね。時代進めて、新しい武器作ったりとかするのは全然ありっぽいな。はい、ひー。うん、そんな感じしてきたな。結構シュールなんだよね。普通に立ってる時のスタートがね。イエーイ。おい、100。さ、レベル1ゴブリンがあともうちょい。お、すげえ。え、うわ、なんかすげえルール。やば。見られて、見てる。待って。ゴブリンソード、それはやばい。やばいって。ちょっと待って。え、これ武器じゃないの？あ？ギガンテスの矢、やばい。おお！ 1 万だって、おかしいってダメージ。1万はおかしいってダメージ。ギガンテスさん、あ、変、おお、アイテムか。やばいよね、さすがに。さすがに1万はやばいよね、この地点で。ゴブリン OK、グレムリンは時代進化の後かな。滑空の祭壇、はあ。いや、でもすごいな、やっぱオープンワールドでシームレス化になったことによってどこに行っても敵がいるっていう。うわ、すごいなぁ。もうストーンゴーレムどこですかって感じだしね。あ、始まりの遺跡だって。まぁ、ちょっと後回しかなぁ。え、ストーンゴーレムさんどこ？これ、こっちが行ってみようか。いや、にしてもやっぱ面白いね。クラフトピアはね。こっちで合ってるのかな？あ、下っぽい。ただね、下だね、これね。いたいた。どうしたんすか？ワイルドベリー。あ、ワイルドベリーズ。なるほど。
なるほど。ちなみにクラフトじゃ無理だもんね。あ、いや、作れる。あー、40個って言ってたね。あとはスレイヤーの報告とかもしないといけないけど。あ、いたいたいた。いいっすか？これで。めっちゃこう変わるね。マックス18か。これは手間かかるぞ。キノコソテー、おう。石焼き芋、マジか。ステーキ。あ、ステーキ。あ、99個作っちゃった。ステーキいいね。ちょっと待って。薬草はさ。あ、じゃがいもで交換するんだ。なるほどね。なんだかんだじゃがいもは定期的に植えてた方がいいんだね。ってなるとあれだね、種抽出器もゲットしとかないとダメってことか。あとは雨降るのに任せよ。そしたらちょっとベリー集め行くか。一回寝て、うん、ベリー集め行こう。はい、やっと戻ってきました。めっちゃ時間かかった。意外とね、ベリーがなくてね、大変だった。いやー、これで OK と。でね、そのついでに、ちょっとゴブリンの親玉とか探してみたんだけど、ストーンゴーレムとかね。あ、ね、見つけきれなくて、ちょっと時代進めたのか早いのかなと思って、こっち行こうかなと思います。あとね、ファストトラベルがね、思ったよりもすぐできるわけじゃないみたいなんで、時代の進行と関係あるのかもね。あとは武器がね、なんとなく変わってるの見えたと思うんですけど、なんかね、倒して回ってたら、斧と同じ火力のやつが手に入った。これ。100なのよ。やばいよね。しかもマジックも伸びるからさ、これいいわ、と思って。あと、ギガンテスの矢は嫌なんだけど、これはね、これはこれでちょっと使いようがないから、今のところは。まあ、いいかなーってところだね。いやー、にしても弓強化したいのあるけどなー。先生取りたいじゃん。弓強いんで手に入ったらいいなーとは思ってる。矢はまあね、後でいいなって感じだし、売ってみたい感はあるけどね。そう、あ、軌道だ、軌道がある。おお、これ自力で登るもんじゃなかったんだね。ギーザの大地のと、やっぱこっからファストトラベルなんだな。時代進化です。農耕の時代ということで、あ、石の炉とかできるわ。あー、それだったらもうこれ、ね、進化させてしまった方がいいね。意外とね、敵倒した方が武器が強いっていうね。面白いよね。うん、木の矢もできると。おー。小麦畑、防御や火事。そうだね、この辺りしてやっとって感じだもんな。うん。じゃあ、時代進化させましょう。時代進化。これで終わり。
てかわざわざここまで上がってこないといけないんだね。報告に戻りましょう。いやースタミナの上限も増やしたいね。てか増やせれるのかな。増えた記憶ないんだよね。ああ、これで報告したらどうなる。埋まってるね相変わらず。もうできたね。いや、まずは君にお礼だ。これを持っていくといいと。壊れ物。ラフに扱えば雑にね。進化できると。はい。バイク。あ、バイクもらえるんだ。え、マジで？ただ、まあ、ね、バイク、壊れるからな。結構うるさいな。あとこれあれだ、水没したらダメなやつだよね。長押しで回収。うん、まあとりあえず回収しとこう。よしってなると、あとこっから何するの。新たな土地を目指すといい。ああ、右上に行くんだ。次は。クローバーとか、まあ、この辺りもレアアイテムありますよとか、ワープポータル、まあ、あるんだね。時代進化して何が変わったかちょっと見てみようか。それはいらない。作れるものは、何が増えたのかな。まあ、ツルハシ、釣り竿。あと、松明が両手松明。まあ、塞がるけどっていうね。大礼も上がるんだ。面白いね。作業台、ポーション調合所、鍛冶屋と。また鍛冶屋とかしないとね、いけないんだよね。バリケード。まあこれあれだね。自分の家作ったりして行きたいな。まあただちょっとまだ今じゃない気はするね。とりあえず、そうだな。回収はできるから。そうだな。しかもね、回収するにしてもね、このチェストの中が意外とね、いっぱいだとっていう。よし、回収。まあ、次の場所に行きましょうって感じかな。見る感じね。あ、レイピア増えてる。一応増えるんだ。初発絵だって。あ、ツバイヘンダール。あ、でも未だに持ってる武器の方が強いわ。パンとかステーキ。ステーキはもう作れるね。あ、ホバーボード売ってる。へえ。また、テレポーションって何なの？これがないとテレポートできないってこと？ベッて瞬間移動できる。わあ、そういうやつか。ああ。じゃあ次回はこっち方面目指す感じにしよっかな。マップ的にこんだけあるからね。うわ、めっちゃ上あるな。うん、とりあえずそうしよっかな。結局この再起の体験もさ、出ないしね。出てこないのよ。ここにね、再起の体験あるはずらしいんだけど。上か？ああ、違うの。やっぱここだよね。あるらしいんだけどね。自分の画面では一切見えないんで。
まあ、このあたりはまたやりながらって感じだね。はい、ということで、皆さんご視聴の方ありがとうございました。まあね、他にもいろんなゲーム投稿とか